皆様、いつも動画を見てくださりありがとうございます。皆様のおかげで、ナナタンちゃんが無事に先日1歳のお誕生日を迎えることができました、うん、おめでとう、うんうんうん、はい。こっち来る？よいしょ。よいしょ。はい、ナナタンちゃんでーす。今日は、ピカチュウです。これはね、ベビーザルスで買いましたが、嫌なんだよね。やめろよ。はい、ごめんなさい感じで、ナナタンちゃん無事に皆さんのおかげで1歳迎えることができました。わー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 い、やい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 、パチパチパチ。ナナタンちゃんはなんと1歳を、違う違う違う、9歳、9キロになりました。体重は9キロぐらいで74センチだっけ。はい、って感じですね。はい、イエイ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 、うん、はい、ということで皆様、広告させていただきたいんですけども、まあね、大変急なんですけども、まあ、1歳を迎えて、まあ、今現在まだね歩きはしないんですけど、こうやっぱ起きてる時間も長くなってきたり、たくさんねこう動いたり、もう目が離せなくもちろんなってきたこともあって、私のこうお仕事というか動画編集だったり作業だったりする時間が、前までは本当に3時間おきすぐに寝てくれたので、その時間に編集してっていうのがあったんですけど、やっぱ今はだんだん作業の時間もできなくなってきたり、ちょっと仕事に支障が出てきてしまったりして、ナナタンとのなんか時間もお互いになんか良くない気がして、まあ、これからのことも考えた時に、まあ、保育園幼稚園とかこれからの関わる親御さんとかお子さんとか、まあ、何かあった時とかにこう顔が出てない方が、まあ、ナナタンのためでもあるのかなと思いまして、まあ、1歳を迎えたこの機会に顔出しをちょっとやめようかなと思っております。すごく寂しいね、本当に新生児、赤ちゃんの頃から皆さんには見守って、ね、成長見守っていただいて、ナナタンのポーカーフェイス時期からいろんな表情をしたりとか反応とかすごい面白くて、みんなにすごい見守っていただいたんですけど、まあちょっとすごく寂しいですけど、まあ皆様にはちょっとご理解いただけたいなと思っております。なのでまだ自分の携帯とかカメラに収まってある記録にあるものはまだ出していきたいなと思っているんですけど、もう11月のこれ1日なんですけど、11月の1日、この撮影以降に撮影とか配信とか新たに映すものに関しては全て顔出しを顔にモザイク加工だったり、顔がわからない、ナナタンって顔がわかんないような加工をしてSNS には出していきたいなと、みんなが見える SNS には出していきたいなと思っております。はい、そうね、まあ、顔も1歳ぐらいからこうしっかりしてくるというか、大人の顔に近づくじゃないですけど、まあ、赤ちゃんの頃はもうね、ベイビーベイビーですとみんな一緒みたいな感じですけど、なんですけど変わってくるので、まあこれから何かね、顔を出さなくって損はない気がするので、うん、まあナナタンがこれからね自分で大きくなって SNS やりたいとかなんかあったら、また本人の希望が一番大事なんですけど、まあもしやりたいとか顔出したいとかなったら、それはいろんな SNS の危険性とかもね伝えなくちゃいけないのでね、それはちょっと話し合いをナナタンとしっかりしてって感じですけど、とりあえずのところはしばらくは顔はちょっとモザイクかけたりとか目隠したりとかになるかと思いますね。眠たい。ということで、皆様本当にありがとうございました。なので動画自体出なく、モザイクかかるのは11月中旬ぐらいになるのかな。新しく撮るっていうのは多分それぐらいであげるかと思うんですけども。いつも本当に応援してくださってありがとうございます。ちょっとすごい寂しい気持ちもあって、本当に本当に寂しいっていうのも、皆さんが本当に新生児の頃から見てくださって応援してくださってるからね、なんかちょっと寂しい
気持ちはあるんですけど、でも、ね、特に変わらずにね、また2人で頑張っていきましょうね。あなたもね、保育園とか幼稚園とか楽しみだね。またお友達が増えたりとかね、先生といろんな先生と会ったりね、楽しみだね、あんたんちゃん。ありがとうございます。引き続きあなたの子育ても頑張りながら、自分もいろいろ頑張っていきたいと思いますので、皆様これからもどうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。バイバイする、あなたバイバイする。あなた最近バイバイ習得してんだよ。よいしょ、バイバーバイバーイバイバーイバイバーイ。楽しかったな、あなた。